フランクフルトやタコ船などの屋台が並ぶ兵庫県立芦屋高校の文化祭。150円です。スワイプしてもらって、はい、OK です。すごいな。生徒たちの支払いは全てキャッシュレスです。これまでは金券での支払いだったそうですが、今回は auPAY を使って全てキャッシュレス化が実現しました。簡単に決済ができたりして、とってもなんか便利だなと思いました。財布もし忘れたとしても送ってもらって帰るから。ほとんどの生徒が慣れた様子。実は子どもの小遣いは親が利用履歴を把握できることなどから、キャッシュレス決済サービスで渡す親が全体のおよそ4分の1。キャッシュレス決済もメリットとデメリットとそれぞれいろんな特徴があると思いますので、今回金融教育と一緒に絡めながら、そういうスマートな文化祭を体験すると。ここは食堂などでの導入も目指しているということで、子どものキャッシュレス化の波はますます広がっていきそうです。関西テレビニュース YouTube チャンネルをご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。